はい、皆さんこんにちは、リード直樹でございます。というわけで、今回はですね、ノア重心化使って11の極、無理やりにでもクリアする、無理やりにでもクリアしてやる、絶対に許さないこのクエストだけは。で、ノア重心化なんですけれども、今回ね、あのモンスターアニメで、サプライズで発表されました。で、性能なんですけれども、貫通ゲージバランス型、飛行アンチ重力バリアにゲージでアンチワープで、ラックスキルが友情コンボクリティカルで、ストライクショットがターン16ターンの自強感度、触れた順に応じて威力が上がるメテオで追い打ちで、友情コンボが、新友情超強プラズマにサブで加速を持っておりますという感じになっております。で、まあ超強プラズマなんですけれども、お世辞にも強いとは言えない。この、まあ、このクエストにおいてっていうところにはなっちゃうんですけれども、まあ、今ね、引っ張り時代じゃないから、どうなんのかなっていうのは正直思いました。で、このクエストにおいて、ノア重心化を使うであれば、ザコ処理ちゃんとしないと負けます。普通に負けます。びっくりした。え、そんなスッて負けるって思った、俺は。スッて負ける。頑張れ。頑張ってほしかった。もうちょっと頑張ってほしかったな。よし、じゃあ上入るわ。で、今回はですね、ノアが2体しかいなかったので、フレンドにも湧いてなくて、っていうところで、今回は2体の選出。で、あと、渡住さんにご協力をいただいております。もう渡住はね、言わずもがな、ここも最適キャラクターなので、まあ、渡住さんに任せておけばいいんじゃないかなと思います。で、このクエストで、気をつけないといけないのが、超重力とか持ってるわけじゃないので、そこまで、過信して撃つと負けます。ノアを過信するな。過信してはダメです、ね。僕は過信しすぎると普通に負けます。なんだろうね。なんか一昔前の重心化みたいな印象。まあそれ以上に強いんだろうけれども、使ってる場所が悪いのかな。言われたら、まあ、そこまでなんですけど、でもなんか、それはやりすぎだな。なんとかして、絶対に戻ってないんだけど、入ってほしかったね、それは。どうしよう、これ調整難しいな。うまく調整できるよ。普通に倒しちゃった。調整はできそう。あー、これめんどくせー、めんどくせー、これなんだ。ブロックがうぜー。ここのブロックなくしてくれ。誰かここのブロックを消してくれ。頼む。
頼む、ここのブロックを消してくれ、誰か。頼む。おーし、よし。オッケー。よかった。箸の袋が開かねえ。箸袋が開かねえ。埋まってる。え？誤射した。どれ？え、ちょっとミリ残してんだけど。あと下がやばいのかこれ。これ下がやばいっぽいな。処理していった方がいい。オッケー。2回目ここで負けたんだよね。1回目はね、ボス2で負けた。で、まあ、ここからちょっと強いところが見せれるかなと思います。で、何が強いかって、まあ、こいつ浮いたコンボクリティカルなんですよね。強い。あの、ゆうくりは普通に強いと思った。あいつ救いたいな。私も救いたい。で、わたつみでね、引っ張ると、2個引っ張ってあげるとマジでとんでもない。とんでもないぞ。こんな削れないっすから、ね、あの、これ全部倒すと防御ダウンなんですよ。確かっていうぐらい確定上昇。普通に強いっす。普通こんな削れないからね。楽しいけどね、こういうところは。これタッグで、ちょっと、もっと楽しくなりましょう。もっと楽しもうじゃないですか。これが分かりやすいかな。はい、もう分かりやすい。であればここはこの友情弱いって思ってたけど、俺の考えが甘かったな。強いな普通に。え、だって400万出てるよね。2引っ張りで普通に強えわこれ。麻痺してる俺が俺の感覚が麻痺してる。いや、1体で、まあ、殴りが入ってるとはいえ、こんだけ入るっていうことは、これは普通に強いのかもしれない。強いね。だってこれもう、ボス無視できるよね。そっくりいくからね。もうちょい頑張って、もうちょい。2体拾ってれば終わってたの。雑魚処理せずに倒せる時代だったか。ああ、そうか。雑魚処理しなきゃ倒せなかった。それはすごいな。
これどうしよう、これどうしようかな。 SS は普通に打ちたいから、もうね SS でだってどんだけ自強化で出るか見たいもんね。それをしたいな。どうすればいいんだ。二つに一個の打ちか。まあちょっとでもこれがネックだな。ちょっとだけね。来たら来たら。これで多分入る。でもこれ引っ張り放題じゃん。引っ張りハンティングじゃん。ハンティングしまーす。引っかかってた。やばいんだけど。やばいんですけど。どうしよう。のセットだけ倒すか。下のセットだけ倒す。SS で。ただ SS で1本で落ちんのこいつら。とりあえずちょっと削りに削りに。引っ張りつつ、あ、落ちないんだ。落ちないんだね。右上倒さないと。ちょっと下通ってよ。それは通ろうぜ。倒さなきゃ。で上倒して、あと空間以内の空間に、そしたらちょっと削る気持ち。OKOKOK。 よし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 、いいぞいいぞ。あ、靴はいてててて、て靴が湧く、靴が湧く。いや強いな。異常発生。どうしよう。下だけ処理する。あ。何番目。ブロックに弾かれた。ブロックに弾かれた。いや、加速便利、超便利加速。ここにどこいる、いつだ、いつだ、テレビじゃん。で、ここでノア2体引っ張って、あ、これ便利、クソ便利。で、上倒せてねえのか。もう一旦回すわ。もう一旦回します。
ったもん、あそこ。で、あいつ倒して。で、レーザー避けて。これで、爆弾で倒す。引っ張りたいなぁ。ちょ、引っ張ってみる？引っ張ってみていい？引っ張りを。引っ張り強い。ここも引っ張ろう。引っ張りながら実況化で出そう。ストライクショット。七つの光は約束の印。星々の筒、今こそ蘇れ。筒強いか。チェインメテオはちょっと、まあでもそれはワタツミも一緒だったかな。でもただワタツミの場合はな、横に並んでたら複数判定もらえるっていうのがミソであって、まあそれと比べればなんか順に応じてっていうのは使いづらいかな。普通のチェーンメテオが良かったかな。普通のチェーンメテオが良かったな、やっぱり。使うこっちとしては順よりかは普通のチェーンメテオの方が嬉しかった。はい、まあそんな感じで今回はノアの重心化を使っていきましたと。まあステもね、なんか上がったから神化かな、神化ベースなんだけど3000ぐらい上がってるんで、まあそう、まあ3000、まあ約3000ぐらい上がってるんで悪くないと思います。で HP も2万5000になってるし、まあユークリが出た時の友情は強いだろうね。ただこれは重力ワープでしょう。これがね一気に揃うことってそんなないんですよ。水属性の飛行重力って飛行重力にすると、うん、激戦なんですよね。まあ、ノブックスであったり、ソラであったり、まあ、激戦区っちゃ激戦区。まあ、まあ、これ、まあ、飛行重力にしてるんで、まあ、マイン、待ってよ。重力マインにすると、まあ、激戦区だよね、と。まあ、ナポもいるし、ノブックスいるし、あとはまあ、その他もろもろ。あと、あ、ロミオか。まあ、チェーンメトで言うとロミオもいるし、まあ、かなり激戦区。まあ、コラボで言えばね、ヒツガヤもいるしね。で、どうし、次、何行こうかな。重力ワープ。まあ、重力ワープです。絞るとまあ少ないっちゃ少ないんですけど、ワタツミがいるんですよね。ワタツミに勝てないっす。うん、超八重力バリア持ってる時点でまあ勝てないかな。で攻撃もね一緒なんですよ。この人重心化なのにワタツミさんと一緒なんで、まあ勝ち目ないっすね。まあ、反射貫通の違いはあれとね。まあ、それで、まあ、使い分けるっていう風にはなってくるとは思うんですけども、まあ、貫通重力ワープっていう枠になると、かなり、ね、希少なのかなと思います。うん。まあ、まあ、こいつは見ちゃいけない、ね、コラボのキャラクターなんで。で、マインワープになると、まあ、そうだよね。いるよね。まあ一番の敵これアスナだろうな。アスナしかり、あとはまあドゥーム自体が敵になるかな。マインワープだと、うん、ドゥームの方がね、まあ、ダッシュついて、まあ、スピードこそは遅いけれども、
殴りっていう面では、まあ、ドゥームに勝てないし、まあ、ドゥームでもいいなってなっちゃうし、まあ、こいつはまあ、あれだから、あれだけど、あとはティーダとか、まあ、プルメリアとかな、いるし。ってなってくると、ってなっちゃうかな。飛行重力ワープってなると、まあ、こいつしかいないから、まあ、希少性は高いでしょっていう風になるんですけれども、現状マイン、飛行と重力とワープ全部必須なクエストが高難度にありますかって言われたらないんで、で、まあ、ノアしか持ってないっていうところで、ノア接待で、使って、ノアだけ接待するみたいな感じで出さないでしょっていう風に思っちゃうので、まあ強いんだけど、まあ僕もね、使ってみた感覚、まあ、使い方次第では強いんだけど、まあ今ね引っ張り時代じゃないし、長弾とか、そのそれこそインボリュートスフィアとかっていうのが出てる中で、調教プラズマだけで使うかって言われたら使わないね。まあこいつはただ輝く可能性を持っていて、加速がね、加速が本当に優秀なんで、重心化でね、サブ加速でね、まあ高難度にはまりやすいっていうものを持ってはいるので、うん、いいんじゃないかな。でもただジパングもね、モラルもね終わった後だから、火の高難度が、火の高難度ハマることがないんですよね、ノアさん。まあ、そこはちょっとってなっちゃうところかな。なんでまあ先を見据えましょうやっていうことですね。というわけで今回はノアの使ってみたでございました。ご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。さようなら。